梅雨が明けて2週間、国舎の中のフィールドの様子です。プロならばのコーナーです。プロラノバの中でも最も有名な作目のうちの一つ、サルビアファリナセアです。夏の暑さに負けず満開の状態を維持しています。夏の強健さと涼しげな花色は夏の植栽に欠かせない植物の一つと言えると思います。続いてケイトウです。ケイトウブライトスパークスは成田シードセンターの来場者の方から多くの注目を集める品種です。鮮やかな色合いと夏の暑さに負けない強健な性質がポイントです。スカーレット、イエロー、バーガンディ3色の展開となっています。その後ろにはビンカサンジュエルズがあります。 OP 品種です。続いてサルビアスプレンデンス、シズラーバーガンディーハロー、モハウデシリーズ各色、セントリー、サハラです。モハベは5色の展開となっていますが、やや株が小さいホワイトを除いては株の揃いがとても良いシリーズです。セントリーはややコンパクト、サハラはやや大きめになるシリーズです。トレニアハイライトです。近々発表になります。次はハイビスカスハニームーンです。そのイメージの通り、ハイビスカスは夏の暑さにとても強いシリーズです。また花がとても大きなシリーズで強烈なインパクトを夏の植栽の現場で与えます。その隣はフロックスポップスターズです。この暑さの中元気に育っているとは言い難いですが、まだ開花を続けており、フロックスとしては十分な対処性を示していると思います。続いてホライズンシャドウです。ホライズンのシスターライン、ホライズンの中でも黒葉が目立つシリーズです。この時期は少し緑がちになっていますが、気温が涼しい時期、4月から5月のガーデニングシーズンには黒い葉っぱが目立ちます。続いてマリーゴールドです。手前の3色がエンデュランス、奥がゼニスです。エンデュランス、
ゼニスともにフレンチとアフリカンマリーゴールドのハイブリッド品種です。暑さに強く花が多く咲くという特徴を持っており、とても強健なシリーズです。エンデュランスはポットでのパフォーマンスがゼニスよりもコンパクトで作りやすく、花がゼニスより大きいのが特徴です。ゼニスはエンデュランスに比べると若干花が小さいようですが、多くの花をつけています。続いてフレンチマリーゴールドハッピーシリーズです。ハッピーシリーズは群れに強く、フィールドパフォーマンスを重視して育種されたと言われていますが、その前評判の通り夏の暑さに負けず、とても綺麗なパフォーマンスを示しています。続いてチェイランサスシュガーラッシュです。花は終わっていますが、この時期になっても株は元気に育っています。デイジー、コスモス、アポロです。アポロは夏に開花させたため、この時期は少し厳しいようですが、適切な時期に発種をすれば秋に綺麗な株を見ることができます。そしてネメシアです。フロックス同様元気に育っているとは言い難いですが、ネメシアとしてはこの時期に生き残っている株があるということは、十分対処性、ネメシアの中では対処性があると言えると思います。続いてナデシコ IQ です。この時期のパフォーマンスは見にくいですが、開花が早く株が揃いやすいという評判をいただいています。以上、フロノロバのコーナーでした。